どれや。これでは終わりだな。うわー、今までねあれもっと高い、あれ。あら、やばいよ。これも大丈夫ですかよ。いや、ここもやばいよ。やばい。やばい。やばいぞ。やばい。上さ。みんな中だったらまだ大丈夫だね。みんな中は大丈夫だ。あそこは大丈夫だから。